はい、どうも皆さんこんにちは。今回は小猫のパート13をやっていきたいと思います。で、なんか、動画外でちょっとここら辺コンプリートとかしてました。ということで、パート13でパート12の続きをやっていきます。で、今回も助っ人なしでやっていきます。で、助っ人が倒れずにクリアは助っ人いないんで倒れない。すべての宝箱と敵の全滅をすればいいんで、その2つをまず心がけてやっていきます。で、まずこれで敵の多分全滅やっていけるっていうのと、特に状態異常とか書いてなかったんで、あそこの火は当たっても大丈夫っていうのと、あそこに宝箱あったんで、宝箱を取ります、まず。で、他に宝箱ないか。一応、多分取ったと思うんで確認はしません。で、まずここら辺をまず敵全滅。あと上の方に2体。これで終わらせるんですけど。で、宝箱の確認と、宝箱がないことを一応確認して、そして、多分、この次多分ボスなんで、うわ、めちゃくちゃ多いじゃん。終わらせるんですけど。でもこんな感じで一応終わらせます。で、まずこれで一発コンプリートで、次のやつも一応コンプリートしていきます。では次やっていきます。一応メニュー受け取ってきます。で、今星4の武器が、元からの星4の武器が3つ集まってるんで、次15個溜まったらやりたいっていうのと、その時はその動画を撮ります。多分この動画で集まるかもしれないんで、そのつもりでやります。で、確認してなかったんで、確認するっていうのと、助っ人が倒れずには助っ人いない。で、すべての宝箱と敵の全滅をすればいいんで、そこを、心がけてやっていきます。で、まず宝箱を開ける。敵が出てくる。敵をやる。そして、これで、一つぐらいはダミーあってもおかしくないような気がするんですけどね、これ。一つもダミーなかったらちょっと笑えますね。なかった。こんなに一箇所に宝箱集結してるね。やべ。危ねえ。危ない。一発パーフェクトやんないと。
で、ここら辺はちょっと、っていうのと、ここら辺ちょっと俺向いてないんですよ。こういう環境。なんで、もう本当に状態異常関係が出る場合は、なんだっけ、なんか、狼のやつ使うんですけど、本当にこれ使わないと、シャルロットじゃ、この環境合わないんで。で、まず敵の全滅だからここを通って、で、こいつをやって、そして宝箱開けて、で、またスキル発動して、そしてこの辺に入ってるなんかゴミみたいな植物やって、で、そしてボス戦行って、やっぱり将軍とかいるんだ、これ。で、こんな感じで終わります。今回、はい、もう一つ、でもどうしよう、もう一回やろうかな。いや、動画外でやっときます。はい、じゃあこれやります。で、プレゼント回収。あと5個なんで、いやもう終わらせます。で、そして助っ人いない宝箱を開ければいい。敵の全滅なんで。ちょっと今回これ使います。ちょっと、さっきみたいな毒の環境とか、だと、シャルロット全く向いてないんで、で、これで、いけば多分大丈夫だと思うんで、これで行かせてもらいます。そういえば、なんか、この、ガチャで、なんだっけ、ライトブルーエッグじゃなくて、なんか、その進化前のやつなんか当たったんすけど、なんか、クォーツオーブが手に入ったんで、なんか、それ言って、なんか、今、普通のウッドオーブじゃなくて、このクォーツオーブっていうのを使ってますよ。っていうのってちょっと今体力的に危ないので、ちょっとこれ、死んだらもう、なんかなんとも言えないんで、助っ人が倒れる倒れないじゃなくて、そもそも俺が倒れるかな問題なんで。で、この状態でずっと走り続けます。そうすればSP たまったまんまだし、で、こうやってやると、そこら辺のやつを取れるっていうのと、あと体力面的に危ないっていうのと、あと宝箱が1個しかないっていう、ちょっと笑える状態。またこれ敵の全滅無理じゃね？だって、こいつが遠距離なのに、こっち近距離っていう、届かない。どうしよう、次外したら終わりなんですよ。しかも、なんか届くような距離じゃないっていうのと、だからこの技使います。いや、死ねえや、ほんとこいつ。近づいてこいよ。俺もう切れるんだからこれ。
はい、切れます。多分もう切れます。次これ使ったら切れます。一応ダメージ受けてるの分かります、これ。しかも SP 減らないっていう。でもその代わりダメージはちょっと、あまり言えるようなもんじゃないっすから。やべ。今度こそやばいかもしんねえ。なんで逃げんのこいつ。いやー、逃げんなよ。敵の殲滅ができない。もういいや、こいつ。なんかもう殺しそうな気がしないっす。もう明らかにもう状況的にもう無理ですもん、これは。だからもうこれもこう動画外でやってきます。まあ遠距離攻撃用のやつがいればまあ別なんですけど、魔法がない。積んだ。やべえ。はい、ご視聴ありがとうございました。